屋さんに売る商売が流行ってるんですって。魚の木だとやられちゃうから、結構集めて売るんですって。あれ、リースに使うんですよね。いや、あれ下の方についてて、家内がね、宿り木を欲しいって言うんで、鳥が増えてからだからな。入ったか？ハンノキっていうのは、あれがいっぱいぶら下がってるんで、今年はね、あんまりいなかった。白黒のオスだろ。違う？3本あるところやらないと、向こう、木戸のところに。毎日虫が来ないから。